日本、中国、そして韓国の3カ国の外相会議が北京で行われています。午後には日本政府が輸出管理の優遇対象国から韓国を除外することを決定して以来初めての日韓外相会談が行われます。中継です。はい、韓国の菅外相は会談の冒頭で輸出規制をめぐる日本への批判を避けました。三国協力は양자관계에영향받지않고흔들림없이추진되어야된다고생각합니다それぞれの二国間の関係はいろいろ困難に直面することもありますが、その中にあっても日中間の三カ国の協力を止めるべきではないと思います。会談に先立つ写真撮影では3人が並んだ際は笑顔でしたが、すぐ近くにいた河野大臣と菅外相が言葉を交わすというシーンは一切ありませんでした。その後の会談は冒頭で両者が厳しい表情で発言しました。今回の外相会談を受けて中国側は年内にも3カ国の首脳による会談を開きたい考えですが、日韓関係が改善しない限り難しいとの見方もあります。午後には菅外相との会談が予定され、河野大臣は徴用工問題について対応を求める方針です。戦後最悪と呼ばれる日韓関係が改善に向かうかどうか、非常に重要な会談となります。